こんにちは。俺の名前はシン。これはばらつきを扱う秘伝をオープンにする6回目の動画だ。前回の動画ではソフトってランダムなイベントを扱う制御設計について説明した。今回はハードの寿命保証を行うための信頼性設計について説明する。これは以前の3回目の動画で説明したストレス・ストレングス解析のことで、分布演算としてはシンプルで分かりやすい方法と考えている。ハードの寿命保証は今まで説明してきたバランス設計の一つで、寿命に関わるパラメータが部品の作動回数だけだと仮定すると、ストレスとは部品に関わる負荷としての作動回数の分布、ストレングスとは部品が故障するまでの作動回数の分布として2つの分布の上下関係を確率的に求めることだ。3回目の動画で定義した言葉で言うと、負荷となる作動回数が実力分布、故障する作動回数が目標分布として、故障率が達成確率となる。つまり故障率とは負荷が故障する回数を上回る確率を求めることである。さらに故障確率を所定以下にするために、故障する作動回数の分布を保証するためのパーセンタイルから必要な耐久試験の要件を求める。ここでいう故障する作動回数の分布とは、例えばワイブル分布のことで、ハード設計者なら必ず行ったことがあるワイブル解析の上位概念にあたる。これは従来方式のように単純化しない数のワイブル分布を使うことで、複雑なケースでも見通しの良い解析を可能にしたものと考えてもらえばよい。もちろん故障する回数分布がワイブル分布に従っていなければ、実際の故障に至る作動回数測定値のヒストグラムで解析することも可能だ。今では様々なデータを収集することが可能となっており、この技術はそれらのデータの新しい活用促進と古くなった技術の淘汰を促していくと考えている。ハードの寿命設計といっても様々なケースがある。1として車や飛行機の搭載部品としてストレスのかかり方が複雑で、ばらつきの要因が複数存在する場合の負荷モデルに特徴がある場合や、2として部品の構成が冗長になっており、トータルの寿命を延命させるためのベストな機能配置を決めるために強度モデルに特徴がある場合など様々存在する。ここでは1の車両に搭載されたブレーキの寿命を保証するための耐久評価要件を演算する方法について説明する。ここでは車に搭載されるブレーキの負荷として、ブレーキの作動回数が主に耐久性に影響を与えるとして説明する。もし回数ではなくてブレーキ圧の大きさに影響要因があるとするデータがあれば、そのばらつきを作動回数軸だけでなく圧力軸も加えて多次元化してバランス設計を行えばよい。ここでは作動回数の影響だけを考える。したがってバランス設計を行うパラメータはブレーキ作動回数で、実力分布は車両の生涯のブレーキ作動回数の分布、目標分布はブレーキが破壊に至る回数の分布となり、作動回数が破壊に至る回数を上回る確率が故障確率となる。生涯の作動回数分布は直接求まらないので、距離あたりの作動頻度と生涯走行距離の積から求める。この場合、頻度分布は様々な使用環境とその割合を考慮して荷重平均した分布を作成する必要があるが、そのような処理を行った結果のデータが基地であることを前提とする。全体の演算フローを説明すると、キロメーターあたりのブレーキ作動回数である頻度分布と生涯走行距離の分布から生涯作動回数の分布を求める。それとワイブル分布からバランス設計を行う。故障確率が目標の確率値になるようにワイブル分布のスケールパラメータを調整して、目標に近いワイブル分布からこの分布を保証するための評価する耐久条件、耐久回数を求め、この回数まで破壊しないことを確認すればよい。ツールの使い方を説明するが、まずいつもの GitHub から最新の分布 .exe を入手して、データは頻度 .csv と lifetime.csv の2つを使う。前者はワントリップあたりの走行した距離をブレーキ作動回数で割った作動頻度のデータ、後者は生涯走行距離のデータの羅列になっている。それぞれ下のようなヒストグラムになっており、
もちろんどちらもそれらしく生成したダミーデータになっており、例えば障害走行距離は実際より1桁から2桁小さい値になっているので注意してくれ。作動頻度は使用環境など様々な条件とその割合を考慮したデータとする必要があるが、ここではそれは説明しない。最初の演算ステップとして作動頻度分布と障害走行距離から障害作動回数分布を求める。インプット1ではデータファイルを選択して距離あたりの作動回数データである頻度 .csv を指定して必要なデータを抽出する条件やヒストグラムの分割数を指定する。インプット2でもデータファイルを選択して障害走行距離データである lifetime.csv を指定して前期同様のデータを抽出する条件を指定する。演算メニューは積の分布を求めるプロダクトを選択して出力ファイル名を指定し、エグゼキュートをクリックするとこのような障害作動回数分布のグラフと次で使う NPZ ファイルが生成される。ここでは先に生成した障害作動回数分布とワイルブル分布から故障率を求める。インプット1ではディストリビューションファイルを選択して先に生成した NPZ ファイルを指定する。インプット2では今回分布 .exe に新しい機能としてワイブル分布を使うコマンドを追加した。そのワイブルを選択して分布の分割数、ワイブル分布のスケールパラメータと形状パラメータを指定して、ここでは分割数200、形状パラメータを6、スケールパラメータを5万から3000で変化させて目標故障率に近くなるワイブル分布を探索した。演算メニューはプロダクタ2を選択してバランス設計のファイルと単位名、累積方向を指定する。生成されるファイルはバランス設計を行ったグラフとワイブル分布の NPZ ファイルが生成される。ここではスケールパラメータ3万の場合 0.5%、5万の場合 0.04% となっている。最後に先に生成したワイブル分布の NPZ ファイルから目標に近いパーセンタイルとなる作動回数を求めて耐久評価を行う回数を決定する。ここでは故障率 0.5% を保証するワイブル分布の NPZ ファイルをインプット1で指定する。インプット2ではベクトルを指定してパーセンタイルを求める回数の値を入力する。ここでは3万回と3万5000回を指定した。演算メニューはパーセントを選択してファイル名と単位名を指定してエグゼキュートをクリックするとグラフが出力される。以上の演算結果を整理するとこのようになる。目標とする故障率 0.04% を保証するワイブル分布はスケールパラメータ5万、故障率 0.5% を保証するためにはスケールパラメータ3万、故障率 0.5% を保証するワイブル分布が保証されているためにはそのワイブル分布の十分高いパーセンタイル回数で壊れないことを確認すればよい。例えばワイブル分布の3万5000回以上であればある確率、つまり壊れる確率は 8% なので3万5000回で2回試験を行い1回も壊れなかったとすると 99% でワイブル分布がこれ以上であることが保証される。3万回以上で壊れる確率は 37% なので3万回で3回試験を行い一度も壊れなかったとすると 95% でワイブル分布がこれ以上であることが保証される。この条件はワイブル分布が保証される確率なので 90% 以上で保証されていれば十分だと考えている。アクチュエーターの作動頻度と障害走行距離から障害作動回数分布を求めて目標故障率を満足するワイブル分布のパラメータを演算してそのワイブル分布を保証する評価条件の決め方を示した。これは分布演算を行うことで複雑な使用条件で使われる様々なハードの信頼性保証を厳密に行うことが可能であることを示しており、付加条件や機能配置などさらに複雑な様々なシステムや部品への応用を促すものだ。
今後はみんなに様々な応用を考えてもらえるように、ツールの使い方について詳しく説明をしていきたい。その後に積分などの新しい数学にチャレンジしてもらいます。だから皆さん、ぜひとも動画の登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。